個人的に気になっていた N 版をレンタルしてきました。N 版のコンセプトは、積む、運ぶ生活のために、働く車として便利なギミックがたくさんありましたよ。この N 版は車中泊仕様のカスタムカーシークです。まずはベースの N 版の特徴を紹介して、その後シークのギミックを紹介していきますね。特徴1。N 版には助手席側のピラーがありません。普通に生きててピラーが邪魔とか考えたこともありませんでしたが、ないと開放的。ピラーレスは N 版で2番目に気に入っているポイントです。そして軽版といえば、エンジンは運転席下にあるのですが、N 版は乗用車と同じでボンネットにエンジンがあります。フロントにエンジンを置くことで床を最大まで低くできるので、車内高は軽貨物1、乗り降りもしやすいですよ。この高さは着替えの時助かります。しかしあくまでベースは軽貨物。後部座席のシートは硬くてリクライニングしないし狭いです。これは3ドアのジムニーといい勝負だ。固め。N ボックスベースで開発されているので、運転席周りは乗用車。もちろん働く車としての利便性もあります。そして軽版なのに全モデルホンダセンシングが標準で付いているので、クルコンや安全装備は充実しています。軽版とは思えない。ざっくり N 版の特徴を紹介しましたが、私が一番気に入っているギミックはこれです。超簡単にフルフラットになります。N 版の特徴である低床も相まって、車内高は 1365mm、中腰で立てるので、車内でズボンを履き替える時とか本当に助かります。カスタム性が高い N 版、用途に合わせていろんな使い方ができる素晴らしい車です。ただ、貨物車として作られている分、趣味車として使うには苦労する部分もあります。そんな一面を紹介していきますね。まずピラーがない分、ドアを分厚くして強度を出しているので、ドアがずっしり重たいです。これは閉めるたびに重たいなーって感じました。助手席のシートは固めでリクライニングは少しだけ、前後の調整はできません。助手席にはクッションを置くと良さそうです。運転席のシートはふかふかですよ。そして問題は後部座席。これで長距離ドライブなんて行こうものならお尻ぶっ壊れます。リクライニングもできないので、車用意しやすい人にはきついと思います。商用車にそこまで求めになって怒られそうですが、ファミリーカーとして使う方もいると思うので、ここは厳しめチェックです。デザインが可愛すぎて、つい軽貨物ってことを忘れてしまいますが、軽貨物特有の欠点は押さえておきたいですね。N 版はガッチガチ業務用の最安グレードが139万から。この最安 G グレードは白とシルバーの2色のみで、ライトはハロゲンとかいうガチ仕様。カスタムベースとして買って自分で DIY できる人にはぴったりです。今回のベース車は趣味、レジャー向けのファンターボってグレードで約200万からです。ファングレードはカラーが豊富で装備もおしゃれ、ファミリーカーとして使えそうです。ここからはカスタム車シークの紹介をしていきますね。この N 版は私が YouTube でずっと追っていたルート6さんのシークというモデルです。シークは最安308万円から、個人的にめっちゃ気になっていたので、はるばる大洗まで来てレンタルしてみました。今や新車の軽も300万を超える時代、この価格帯なら本格的なカスタムカーも選択肢に入るんだなってことで、その性能を徹底チェックします。シーク紹介します。運転席が回転します。天井に格納できるテーブルがあるので、必要な時に取り出せばいろんなレイアウトで車中泊できます。この辺の使い勝手は実際に車中泊しながら紹介していきますね。天井が高いので足を下ろしながら背筋を伸ばしても圧迫感がありません。車中泊で困るのはズボンを着替えるとき、床に這いつくばりながら履き替えるのは本当に大変なので、中腰になれるのはありがたいです。テーブルは天井に固定できるので、使わないときは格納すれば邪魔になりませんよ。テーブル厚めをレールに引っ掛けるだけで固定できます。固定できるレールは車内に4箇所ついているので、好みのレイアウトにすれば仕事部屋兼晩酌部屋にもできますよ。もちろんマットを敷き詰めれば簡単にフルフラットになります。室内長は運転席が180センチ、助手席側が210センチあるので、軽とは思えないバグ級の広さです。私が動き回ってもびくともしないので、床の強度は全く問題なさそうです。床下にも収納があるので、寝袋や着替えのようなかさばるものも適当に突っ込めますよ。床下収納には車内からアクセスできるので便利。
助手席側の足元が空いているので、そのまま乗り込んで靴置きにできます。車外に出る時もこのまま靴を履いていけばいいので、まるで玄関のように使えます。これは天才的だ。そして両側スライドドアにアクリル二重窓がついています。これめっちゃ便利。使うとわかるんですけど、バックドアにもつけてほしいぐらい便利です。もちろん断熱は完璧です。電装件も充実しています。コンセント2口に USB、車載クーラーまでついています。すごい。照明は調光付き、走行充電できるサブバッテリー、そして屋根にはソーラー充電、外部充電もできます。天井にはびっしり断熱、これぞ動く家。私のように旅をしながらの車中泊なら、走行充電も合わせれば毎晩クーラー使えそうですね。仮装は車内空間を圧迫しない最低限の設計かつ実用的。それでいて N 版のコンセプトは引き継がれているので、日常の買い物にも気軽に使えそうです。そしてこれは N 版の工夫ですが、椅子を引っ張り出すだけで日常使いの4人乗り仕様に戻せるのは素晴らしいギミックです。車中泊行ってきます。レイアウトはこんな感じにしてみました。今回は旅先ですぐ寝れるように完全一人乗り仕様です。着替えやお風呂セットは床に置いて、かさばるものは全部格納テーブルの上に置きました。一人旅だと収納を持て余すくらいです。まずは温泉目指して出発です。さすがは N 版、運転は癖もなく楽々でしたよ。ターボモデルなので加速でストレスを感じることもありません。むしろアクセルが繊細すぎて少し踏むと急加速になるレベルです。調べてみるとホンダのエンジンは優秀だそうで、街乗りならターボ不要って意見が多いみたいですね。私だったら燃費重視でノンターボを選びますかね。カーブや右左折で気がついたんですけど、車高がある分独特な横揺れをします。私は車用意しやすいのでよくわかるんですけど、酔いやすい方にはしんどい揺れ方です。ファミリーカーとして使うなら試乗必須です。高速も乗りましたが、100キロ巡航も余裕、クルコン使えば長距離もイージーです。欠点もありますが、パワーもあって運転のしやすさ抜群。ベースが軽なので、日常の買い物や送迎でも気軽に使えますし、ファミリーカーとしても活躍してくれそうです。そうこうしているうちに温泉着きました。初めて訪れる地の地元の温泉、ワクワクします。温泉上がったらご飯食べるので先に準備しておきます。回転シート、ヨーロッパのキャンピングカーみたいで最高です。ここはスーパー銭湯、山の湯ってとこみたいですね。長風呂しすぎてすっかり日が暮れてしまいました。お腹空いたので出発する前におやつタイムです。お風呂上がりに休憩部屋があるのは最高です。ホットサンドメーカーで焼くあんまんは美味しいですよ。それでは車中泊場所に向かいます。現在地は茨城県大洗。せっかくなので海辺で車中泊しようと思います。真っ暗でよくわかりませんが、どうやらここは海辺の駐車場。朝の景色が楽しみです。よいしょ。疲れた。今夜は L 字テーブルのレイアウトで過ごします。撮影もほどほどにまったり過ごしますね。トイレ行きたくなって外出たんですけど、野蛮な連中が湧いてて草。治安も心配なのでトイレ済ませたら車内にこもります。
トイレ不気味すぎる。編集全くすみません。まあ、しょうがないね。お酒飲んだせいで溜まった編集進まないのでもう寝ます。明日は早起きして有名な上磯の鳥居を見に行きます。最高。遠くの方から波の音が聞こえてきて心地いい朝。私の旅は山ばかりですが、海もいいですね。最後に個人的お気に入りレイアウトを紹介します。椅子回転させるだけで足伸ばして寝れて、テーブルも使えて着替えもできるこのレイアウト。これは N 版の低床ならではですね。そして私だったらこのレイアウトがいいですかね。車を止めたらすぐに横になれる一人旅仕様のレイアウト。連泊の旅はこれが良さそうです。今回ずっと気になっていた飼育を興味本位でレンタルしてみましたが、いい経験になりました。一人旅から4人での日常使いまでマルチな趣味車として最高の1台でしたよ。他にもアトレイやエブリー、フリードベースの車中泊カーもあるので、興味がある方はルート6さんのホームページをチェックしてみてくださいね。今回も最後まで見てくれてありがとうございました。じゃあまたねー。